ハロー、エブリワン。ちょっとお気に入りの場所に来て誰もおらんと思ったら、お気に入りの場所ちょっと占領されててですね。で、中でやろうと思ったら、中も今お兄さん来てなんか喋ったら迷惑かけそうなんで、ちょっと移動してるんですけど、めっちゃ暑いところにいないといけないかな。まあいいや、とりあえずここ座ってあんまり暑かったら、まあでもそんなに長く喋れないんで、もうじきまたお芝居の稽古をしに行かないといけないから。ハローみんなハロー、まだ日本6時くらいでしょ。早起きですね皆さんね。今日はちょっとこの前の配信の続きで、なんか質問が来てたので、その答えをしないといけないのと、その前にですね、もうめちゃくちゃ私の中で幻想が落ちたんですよ。もうめちゃくちゃパワーアップしたんですよ。で、その話をしようと思います。なんでこのことが起こったかっていうと、昨日ね、演技で8月のクリスマス、8月の家族たちのメリルストリープのやった役のワンシーンをやったんですよ。で、その時に今私が勉強している方法っていうのは、自分の実人生、自分の人生に起こった出来事とか、自分に関わりのあるメインパーソンを代替者っていうんだけど、代替者として使うのね。今日のこれも、BSD、はい、BSD、3期の配信のつもりでやります。まだカートオープンしてます。もういつ締め切るか分かりません。というか、ほとんど締め切る可能性が高いです。なので、というか、もうこの先日の配信の答えを返すために開けてたんで、もう日本時間の本日締める可能性も高いんで、ちょっとBSD さんがこれからどうなっていくかも話するから、ちょっと最後まで聞いてもらえたらいいなと。というわけで、まず、私に起こったことから話そうかな。ですね、インスタにも上げてるんですけど、その演技ってセリフがとか決まってるやん。で、その今私が学んでるのはイバナ・チャパックっていう、もう本当にシャーリーズ・セロンとかブラッド・ピットとかハルベリーとか、もう数々の大スターを育てた人なんよね。で、もう彼女の手にかかったらもうめちゃくちゃ演技良くなるわけだけど、そこに至るまでには自分の実人生を使うから、本当に自分の人生の中の、なんていうかな、痛みとか今まで 見たくなかったものとかと向き合う必要があるよね。で、私ももうそう来たかみたいな、それ絶対いつかは、てか私の中ではほら、やっぱりやっとるわけよね、ちゃんと向き合うっていうことを。だからある程度終わらせてたことだったんだけど、あそこ来たかみたいなところに、まあイバナが掘ってきてですね、あかんかった、開いたかと思ったら開いてなかった、あかんかった、やっぱり暑いところにおらなあかんかな、暑いところにおらなあかんの嫌やな。ってことは自分の部屋で稽古しろっていうことかな。あとはちょっとごめんね、独り言も言っててねで、今ね、屋上、うちのマンションの屋上からね喋ってるんですけど、でね、その自分の人生のやっぱりすごく私は罪悪感を伴ってたシーンっていうか、その時の出来事を使ったんよね、そういうシーンだったから。私はあなたに責任を取ってもらう必要がある、私が責任を取らないで済むようにっていう、そのシーンの目標キ
脚本解釈をしてそのシーンの目標設定をするんだけど、そのシーンの目標がそれだったんだよね。で、イバナにその、シーンの目標設定をするときはどういうときかっていうと、自分がこう自分のせいっていうふうに、あのこと起きてしまったのは自分のせいってすっごい自分のことを責めてるときに使う、もう自分への責めを終わらせるためにやるシーンの目的なんよね。だから皆さんもね、自分の人生の中でこう責任感を感じてて罪悪感を感じてるときに、もうその責任を相手に渡してしまう、自分のその重荷を下ろすっていうのでちょっとやってみたらおもろいと思ってて、私帰ったらちょっとこのなんかその演劇っていうよりも自分生きるワークショップでこのメソッドを使ってやってみたいなと思ってて、っていうのもね、もう本当にパワフルだったんよ昨日で。イバナにもものすごい褒められた、すっごい褒められた、もうマジカルとまで言ってもらえて、で最初はその代替者っていうのは私は子供を使ったよね。あなたに責任を取ってもらいたいっていう、ずっとこう子供に対して罪悪感を持ってたところを使って、そしたらさ、イバナがさすごい良かったから、もっと代替者変えてみようって言って、今度は自分自身にしてみてって言われたわけよ。で、自分自身に対してあなたに責任を取ってもらいたいっていう、普通はさそういう、このメソッドでは自分自身は使わないよね、こう自分を責めることになるから。だけどやっぱケースバイケースで、今なんてやっぱサイキックな人だから、私にはそれをやった方がいいって思ってやったよね。もうね、それがね超スッキリした。だからね、この前自分責めをするのはやめましょうって言ったやん。で、自分責めをするのをは一番もやめた方がいいわけよ。自分責めするぐらいやったらさ、相手のせいとか環境のせいとかにした方がまだな。だからそういう風にやってる人って結構さ、現実創造うまくいってるやん。自分が作ってるっていうところに立ってる、まあ、自分この宇宙理論をやってる人ってさ、自分の現実は自分が作ってるっていうところに立ってるから、あ、こんな現実作ってしまった私が悪いみたいに自分責めをしてたりするやん。で、それはもうやめようねっていう話がこの前までだったんだよね。で、昨日は自分に対して思いっきりさ、あなたに責任を取ってもらいたいってやったら、もうね、ほんまにすっきりした。だから自分責めをしてはいけないっていうことで、自分を責めることさえなんていうかな、止めてた。だからなんかね、なんかケースバイケースでいろいろ演技でやってみたらいいんじゃないかと思ったよね。私は自分を責めたらあかんっていうので、自分を責めてるくせに、うっすら責めてるくせに自分を責めたらあかんみたいな、自分責めが一番あかんみたいにしてね、この理論でやってたのかなって改めて思って、思いっきり責めたらさ、なんか私自身がさ、なんかその自分で起こした人生の責任を取っていこうってすっごい思えたよね。というかもうとにかくすっきりしたわけ、自分自身を責めてんのに。相手役を自分自身にしてやった時にね。だからその人に必要な、その時のそうプロセスって言うけど、プロセスがあるんだなって感じて、で、昨日はさ、もうただただすっきりしたっていうのと、なんかものすごいパワーが戻ってきたっていう感じだったよね。で、もうその世界的な、まあ、演劇コーチだからイバナが、でイバナ本当に嘘ついたりこうなんていうの、お世辞言ったり絶対しない人やから、その人がほんまにさ手放しで褒めてくれたことに関して本当に嬉しくて、っていうかもう自分がね、もうよくやったって言って、もう本当にこっちに来てからさ、このことしかやってないみたいにしてシーンの準備してきたから、本当によくやりましたって自分自身のことを褒めてあげたかったんだけど、朝起きた時に
すごい情報が来たんよね。でその情報はその私ってさ、この今は私はさシーラちゃんでもなく今シーラがやってきたよなって言ってるんやけど、自分中途半端な攻め方より定期的にやった方が手放せる。そうだからね、やってはいけないっていうことでこうなんか中途半端に長引かせてる。で結局その自分を責めてることも結局そのファンタジーの世界でやってるから許可を出してるやってるわけよ。だからなんかそこで踏ん詰まってたエネルギーが流れたって感じかな。なんか要するにやってはいけないっていう風に禁止事項をしてたなんか妙なエネルギーがブワーンって流れて、全部そこで止まってたエネルギーが戻ってきた感じ。それでそれことが起こったからかもしれないけど、今日の朝起きた時に起こったのが、私はやっぱりミラー、最近の私の課題がハートを開くっていうことと、お手上げ、これちょっとこの前のそのハッピーの今ここ塾でなんかやってたことなんやけど、もう降参するっていう、もう宇宙に対して降参する、サレンダー、宇宙に対してという言い方はハッピーはしてないよね。でも私の言葉で言うと本当にサレンダーする、そしてオープンハートするっていうのが私の課題なんよ。でそのシーラちゃんというミラとつながってる部分はすごいオープンハートでいいねいいねいいねって感じなんやけどでもこの静香さんっていう人はすごくまだすごいジャッジメントマン、ジャッジメントっていうよりも私やっぱり神秘眼がすごいから、それはいい意味においてね。だからもっとこうしたらいいのにっていうのがもう分かる。だからまあコンサルもできるわけよね。なのでオープンハート、そういう自分がなんか嫌がっ、まだ嫌がってて、あとこうオープンハートになれないところがあって、もうそれでもしんどいなと思っててね。いやびっくりするやろ、自分責めをしないがもはやしーちゃんのエネルギーをせき止めていたと。そうなんよ。だから何かを しないっていう、何々、ね、してはいけないっていう禁止事項ってほんまはないよね。もう何したっていいわけよ。それに対して許可を出していけばいいだけなんやと思う。だからお芝居の中で、だからファンタジーの中だから自分全部押してもいいって、もう私はさ、それもさ尊敬するイバナにさやってみてって言われてるわけよ。もう全力でやったわけよ。もうね本当に長年の宿便取れたみたいな本当にパワーバックして。でちょっと話を戻すと、今日の朝、その地球的な自分と宇宙的な自分との統合が起きる、そのために私は今回ここに来たって。で今さ、体のことをみんなやらないといけないみたいなメッセージがすごい来てると思うんだけど、それなんでかっていうと体のことだけじゃないよね。体っていうのが一番地球的だから体のことをやったら早いんだけど、一つにはその工事の自分とつながっている自分と、この普通の時の静香ちゃん、静香さんとの統合が起こる。だから今日はあえてさシーラちゃんとかじゃなくて、まあ、この前もそうだったけど静香っていう人間として配信してるよね。だからそこに分離があるっていうに気づいてなくて、なんかスイッチ入るとシーラちゃんになって、オープンハートになって、何でもいいねいいねになって、なんか軽くて明るくて、でそれがみんな好きやん、私も好きやん、そういう自分をと思ってて、それでまあポセイドン来たらガーって強い自分が出るみたいな。だけどどっかこの素の私自身に対して私がやっぱ自信がなかったよね。このなんていうかな、ミラがついてないシーラちゃんの部分でもない、ポセイドンがついてる演出家沖静香でもない、作家としての私でもない、この本当何でもないシーちゃん、この何でもないシーちゃんに対して私は自信がなかったんよね。だからシーちゃんとしている場所ではなんかこう引いてるみたいなで壁作って引いてるみたいな、それでいいと思ってたんやけど、でも
でも、あ、もうそこに融合が起きる。この何者でもない、本当にこうすごい未熟でくだらなくて、その私でも OK なんだっていうことに対しての許可が多分降りたいよね。パワーバックしたいよね。だからそのための序章として、この前の配信も C ちゃんとしてしてる。で今日も C ちゃんとしてるよね。 BSD だから BSD やるときは私やっぱりシーラちゃんになってたよね。ミラをチャネリングするから。でハローエブリワンだったし、エンジョイだったし、それはそれで嘘ついてるわけじゃないし本当なんだけど、でも C ちゃんっていう人はなんかあかんみたいな、まあ暗い、まあ基本暗いから、暗くてあのハートも閉じてるし、ハート閉じてるのはなんかめんどくさいからさみたいなのもあって、でもそのハート閉じててる私でもいいやんだ。ただハートを開くとどんなに気分がいいかっていうことが分かったから、最近はちょっとハートを開くっていうチャレンジもしてんねん。しーちゃんのままでハート開くっていう。でそれがでも昨日の演技を通してなんかすっごいできたよね。だから今この配信をしーちゃんのままでやってる。どんなしーちゃんも大好き、応援したいがファンクラブの立ち上げ時の感覚です。あ、皆さん、あのファンクラブできてるんですよ私。あのぜひぜひ、でもよかったらお入りください。ほんならね、そこまでパワーバックしたやん。で、あ、そうか、もうだからシーラちゃんとミラとシーラちゃんというのはこう一体化してるんだけど、でポセイドンついてる沖静香さんもすごいパワフルやん。でもほんまに自信がなくて、なんかちょっと引っ込み思案でなんか臆病でみたいなシーちゃん、私自身に対して私は許可を出してなくて、なんかそこに対してもういいやんって思えたような気がする。それで、でそれでももういいから融合していこうって、だからハート開いていこう。でハート開くロサンゼルスしーちゃんファンクラブもありますよ。皆さん参加してくださいね。そうあるらしい、ロサンゼルスには。しーちゃんファンクラブはこちらです。ファンクラブのだけのお写真もありますよ。あ、ちょっと固定するわ。あのこれがファンクラブです。静か大きいファンクラブがアカウントです。でほんだらな、何が起きたかというと、今日すごい気づきが来て、要するにな、さ、この子のしーちゃんっていう人はさ、まあだから身近な人は知ってると思うよね。あのスタッフやってくれてる子とかはほんまにようぶれとるし、旦那とよう喧嘩しとるしさ、もうなんかなんなんこの人って多分思ってる人もいると思うよね。別にでもそれ嘘ついてるわけじゃないから、あのただなんかこうガチッとつながってコンサルやってる時のしーちゃんとえらい違うなって多分思ってる人もいると思うよね。でもその両方とも私で、で特にそのコンサルとかやってない時の私っていうのはほんまにまだまだ臆病で自信がなくて、なんかこうすごい強いエネルギーの人にはこうなんていうかな、いつも巻き込まれてこう負けちゃうっていうかさ、譲っちゃう。だからそれでいいと思ってるんやけど、でそしたらね、今日いやなんかめっちゃ早いのにめちゃくちゃ人数増えてきた。あの今日の朝さらに自分の中から気づきが来たんがね、あ、私こうやって弱ぶってないと愛してもらえないっていうか、構ってもらえないって思ってるんやなと思って、あのその幻想を使ってたってことになんか突然気がついてん。
なんかうまく言えないけど分かる。だからこうなんかちょっとひ弱な感じで、いや私こうちょっとここ苦手やからみたいなやってないとこうみんなから構ってもらえないっていう幻想。だから私がパワー全開でいったらなんかみんなから離れるみたいな幻想を持ってたんやなって。だから周りのなんかみんなの状況に合わせてこう突き抜けないようにするっていうか、あそういう、まあ、そういう幻想は前からあるの分かってたけど、それがもうなんか明らかに分かって、あれみたいな、何でそんな幻想の中にいたんやろと思って、で私はそのもうブレーキストッパーを完全に手放して、もう本当に自分を生きようって、自分自身の能力とか才能とかやりたいことを全力でやろうと思って、で結局みんなさ夢が叶わないとか願いを放っても叶わないとかね、お金が欲しいって言ってもお金が作れないとかいろんな幻想の中で生きるやん。それはさ結局何かって言ったら自分が何らかのストッパーを使ってるはずやねん。でそこでなんか居心地の悪さとか、うまい現実じゃないことが起こるとかっていうことは、そこなんか違いますよ、あなたが気づくことがあることの宝が眠ってますよっていうことで起こってるねん。だからそれに気づいて自分自身の中がスカーンってそのなんかこう邪魔するものがなくなったら現実は起こるはずやねん。すごいもっと分かりやすい言い方をすれば、例えば彼氏が欲しいとか結婚したいっていうのに結婚相手が見つからないとか彼氏ができない人は彼氏がいない方が安全だと思ってたり、その方が気が楽やっていう思い込みがあって、絶対それを邪魔するストッパーは自分の中で持ってるだけやねん。でその概念、彼氏がいても自由やっていう概念、いや彼氏いても旦那いても自由やん、私見たらそうやん、そういう風な概念に書き換えたら、旦那がいた方が幸せやとか結婚した方がもっと自由になれるっていう概念に書き換えて、ストッパーを外したら現実にそのことが起こらないはずがないんだよ。だから自分の中にストッパーがあるんだよ、うまくいかないように起こしているものは。どうこれ、シーちゃんでやってても結構良くない？今シーラちゃんになってないんだ。ちょっとやっぱりそういう教えるときはシーラちゃん入ってくるけど、キャラがでもシーちゃんのままでできるだけ今日は話してるんよね。シーちゃんは自分がどんだけすごいかが分かってるから一人で突き抜けるのが怖いのです。いやーもうマジそれ、でもみんなそうやろ、みんな自分のことほんますごい創造主だって知ってるやろ。でその力を使ってしまったら何だってできるし、どんなことだってできてしまうから、そのことが怖くてそこにとどまってるやろ。いや私もでもそう、ほんま今ちょっと心ちゃん言ってくれた、ほんまそうやわ。なんか本当にもっとみんなとなんか離れちゃうんじゃないかっていう幻想があって、まあ、ほんまにごめんね、みんなの力見くびってるよね。みんなもそれができるもんね。で今日は、このことをシーちゃんそのままで伝えました。で BSD3 に関してはシーラちゃんが現れたり、もちろんミラの情報を下ろしたり、でもこのシーちゃんとやっぱシーラちゃんとポセイドンとかもうみんなのその融合が起きてきた中でパワーバックして、その時その時私に起こっていくことをシェアするのと同時に、皆さんが起こっていくこと、そして BSC3 っていうのは横のつながりを仲間作りの場所になるんで、もちろん配信でこうやっていろんなことをシェアすることでみんなの中で共鳴共振が起こるんだけど、講義みたいなことはもう2までで終わってるんで、今から入る人は1と2の講義を聞いてもらって、そして3に関しては毎日日々生活の中で自分を生きていく、でそのためのお互いにサポートし合う仲間作り と、新しい角度の情報がやってきます。新しい角度の情報がね。
で、あの多分本当にもう、今日か明日にはもうちょっとわからない、もうカートをクローズしてしまうんでお申し込みください。で、秋にあの本当参加費をめちゃくちゃ安い価格で、あのカートをオープンにするして、このメンバーがつながり合うっていうのを今考えてるのは、ちょっと体育館とか、でも体育館さ9月10月土日が空いてないよね。だから代々木の公園とか一式の葉山の海とかでできひんかとか、でもそうしたら大きい音楽とかかけられへんやん。だからちょっと今自分もチューニングしてるんよ。だから BSD のさ3の人さ、ちょっとみんなもチューニングしてくれへんかな。今後はさ私一人がチューニングしてやるんじゃなくて、みんなのところに来た意見も聞きながらやっていくから。でそこでそれは本当にうちも利益を求めてないから、経費だけ発生するぐらいの参加費でやろうと思ってて、でだからできるだけ多くの人が集まって、もうみんなでうわーって、あのハッピーがさ今ここ塾でこの前やったあのなんか体使うのもすごい良かったんよね。あのハートを開くの、それ以外にあの私が持ってる演劇的なメソッド、ハートを開くのもあるから、そういうのを何個かみんなでやりながら、その日あなたの隅々まで許可を出す、そしてあなたとつながることで仲間とつながるっていう場所をちょっと9月10月のどっかでやろうと思ってます。宇宙存在とつながっている時のパワフルな自分との分離、結構しんどいことですよね。でも統合できたらすごいことね。そう思うやろ。そうなんよ。なので BSD さんは本当にすごいです。というかうち私がもうこんだけパワーバックしたらもうすごいことしか起こらないって。まあ、行きたいけど、未だ人見知り。もちろん、人見知り、私以上の人見知りおらんから。私以上の人見知りおらんから。で、人見知りは人見知りで構わへんから。その人見知りが人見知りじゃなくなるための、あの、あれ。BSD 規制は秋のイベント参加できないです。あの3期ごめんね、やっぱりね2期がすっごい重要やったから2期を経てほしいんよね。だから今から3期に入ったら2期の情報ももらえるので、BSD 3期申し込みをしてください。今後あの定員があるものは BSD 3を優先して、それで、定員が割れたら一般にも公募っていう風に、だから BSD1 期の人のところにも あるっていう風になると思うんで、いやーもうマジでやっぱり自分の中のそのストッパーに気がつくっていうことがすごい大きいよね。私こんなところでこんな風にストップかけてると思わんかったもん。なんかこの人に遠慮して縮こまってるみたいな、みんなに遠慮して縮こまってるみたいな、いやそんなん今でもさほんまかなって思うけど、あでもああもうやめようみたいな、もうとにかく周りとの比較とか競争とかやめて自分自身だけで行こうって、比較と競争をするから自分をとどめるっていう風にも使うんよね。あの人よりも頑張ろうみたいにも思うけどあの人よりも何頑張らないようにしようとか、だから本当にさ誰もいない世界に入っていく、しーちゃんが作る BSD で出会った人はみんなあったかくて優しい、いやもうねほんまに優しい。
死にかけ組多いっていうのもあるんやけど、ほんまにあったかくて優しい。もううちさ、あの事務局が結構ボロボロだったりするんだけど、みんなマジで助けてくれたり待っててくれたりさ。でも結構さ、あのお客さんもさ、なんかさ大丈夫かっていうような失敗とかしはるから、あのうちサポートも大変なんやけど、でもお互い様って感じ。子供に対してもそうですか？例えば習い事とか他人と比較してやめさせるのが怖い。それただの恐怖やから、別になんで やめてもやめへんかっても子供の自由にさせといたらいいやん。いや、そこの部分に関しては分かるけど、気持ちとしてやっぱりさ、それただのエゴキーマンというか恐怖っていうのは。ストッパーやんな。特に子供を使って自分の人生をストップしてる人すごく多いと思う。私もそうだったと。というわけで、もうだからなんか心配してもらいたかったやろな。愛情が欲しかったから、なんか心配してもらうとか、自分が拗ねてこうどっかよそ向いてたら追いかけてきてほしいとか、なんかそういう癖が、心の癖があったんやろなって思う。BSD 3期募集してます。ぜひあの BSD 1期しか受けてなかった人もぜひお入りください。もう2期がやっぱすごかったから、1期だけでやめてる人ほんまもったいない。それと3期が今後も、3期っていうよりもこの BSD のコミュニティが今後絶対めちゃくちゃおもろくなるから、このコミュニティに入っててほしい。一瞬ね、なんかね、1期でコミュニティ作る方向で行ってたんよ。2期の今アカウントでコミュニティ作り始めてるんやけど、1期のコミュニティで作ることもやろうとしてたんよね。1期って BSD の知識が入ってるからさ。だからね、どうしてもやっぱストップがかかってできひんかった。1期と2期だって全然違うもん。だからもう2期で、あの1期の人になんか悪いなみたいなのも一瞬来たんやけど、いやもう今は本当にそこにコミットしてる人だけで やっていこうと思って、だけでっていうか、あの多分あのみんなどこにいたって自分の好きなようにやっていけるから、別に BSD のコミュニティに入る必要もないし、だけどめちゃくちゃ楽しいから一緒に遊びませんかっていう、ただそれだけのことやから、どこにいたって目覚めの情報は今の時代来るし、ただあの一緒に遊ぼうよっていう、そしてあなたが遊ぶ場所を作ってよ BSD でっていう感じなんでね。というわけでちょっとそろそろ稽古の相手役が来るんで、このね、今度の課題はね、私の次のミュージカルなんですよ。次のミュージカル、私が書いたシーンをやるんですよ。3日後かな、もうで稽古3日しかないんで、あの作ってやります。またあの報告しますけど、あ、それと最後にすごい大事なことね、自分が作っているっていうことと、自分が作ってるのにできないって責めないっていうこととはどういう違いがあるんですかみたいな、あ、もうなんかその次元超えてしもたからちょっと返事もできんくなっちゃったな。なんかね、質問が来てたんよ。そのために、質問の答えを返してカートをクローズしようと思って、その返事をするまでカート開けてあるんやけど、何だっけな、自分責めをしないっていうことと自分が現実を作っているっていうこととはどう整合性があるんですかみたいなのが来たんよ。でもさ、本当に自分が作っているっていうところに立ったらさ、相手もさ共同創造でさ、相
いても自分の現実を作ってるわけよね。そしたら自分責めをするときってさ、誰かに悪いっていうので自分責めをするやん。相手のせいにするんだけど、相手もさ、自分の現実をその人が作ってるわけやから、自分責めをする必要ないよね。ごめん、なんか質問来てた、それを答えようと思ってたのに。2期のしーちゃんの配信は聞けてますが、コンサルの配信が聞けてません。YouTube の再生リストに、再生リストがメールで言ってるはずなんですね。1期、2期の方ね。YouTube で聞けるように再生リスト送ってるんですよ。1期の2期の分、両方とも。なので、メールで、ななこさんの事務局に再生リスト来てませんって送ってくれないですかね。というわけで皆さん、ちょっとパートナーが、新パートナーが来たみたいなので、この前の質問の答えになってないかもしれないですけど、究極やっぱり自分にパワーを取り戻したら終わるってことやな。本当にどんな自分に対しても許可を出す。だから自分責めをしたらあかんっていうことにも許可を出して、もう全てやってることに許可を出してみたらいいんじゃないですかね。ちょっとごめん、この前いただいたメール質問、今日それを答えるために配信したのに、もう私がその次元じゃないとこまでぶっ飛んでしまったんで答えができませんでしたというわけで、今日も皆さんありがとう。これは BSD 配信です。 BSD のコミュニティの中でしかしないような配信を今公でしてます。多分これも多分意味があって、多分このミラでもない、シーラちゃんでもない私っていう人にと遊びたい人が多分たくさんまだまだいらっしゃって、その人たちのために多分このこと起こってるのかなと思います。というわけでみんな一緒に遊ぶよ。これからこの地球を現実創造しながらみんなで楽しく遊びましょう。じゃあね、エンジョイ。